どこかで誰かがきっと待っていてくれる。雲は焼け、道は乾き、死はいつまでも沈まない。心は昔死んだ。微笑みには会ったこともない。昨日なんか知らない。今日は旅を一人。けれどもどこかでお前は待っていてくれる。きっとお前は風の中で待っている。どこかで誰かがきっと待っていてくれる。気は流れ、川は裂ける。痛みは生きている印だ。いくつ峠を越えた。こちらがウェブの検索結果です。どこにもふるさとない。泣くやつは誰だ。この上何が欲しい。けれどもどこかでお前は待っていてくれる。きっとお前は風の中で待っている。はい、今夜はね、誰か風の中で歌いました。ちょっと待って、スマホをちょっとそこをね、きっとこうね、表示マークでもう一回。今夜は誰か風の中で、2021年4月の26日月曜日の生存確認です。今夜もね、いつものようにさりげなく生存確認の一環としてこんな風に動画アップしてます。さて、ワンスマイコー。どこかで誰かがきっと待っていてくれる。雲は焼け、道は乾き、死はいつまでも沈まない。心は昔死んだ。微笑みには会ったこともない。昨日なんか知らない。今日は旅を一人。けれどもどこかでお前は待っていてくれる。きっとお前は風の中で待っている。どこかで誰かがきっと待っていてくれる。気は流れ、川は裂ける。痛みは生きている印だ。いくつ峠を越えた。どこにもふるさとはない。泣くやつは誰だ。この上何が欲しい。けれどもどこかでお前は待っていてくれる。きっとお前は風の中で待っている。はい、今夜はね、誰か風の中で歌いました。それ今日もね、 YouTube でライブ配信したいと思います。今日早い10時だ。まだね、よかったね。もう早いな、ほんと4月の26日。あっという間だな、1ヶ月なんかな。うん、早い方がいいんだよね。うん、長いよね、そこはね。この生存確認。2021年ね。4月の26日月曜日。私きりゃここで同じよ。涙拭くハンカチもあるし、愛が壊した君の心を優しく包む椅子もある。ぽっかり空いた
胸の奥に詰め込む飯を食べさせる。そんな失礼レストラン、いろんな人がやってくる。好きな女に裏切られて、笑いを忘れたとお化粧がすがる失礼レストラン。もうどけることもない、今はねえマスター作ってやって涙忘れるカクテル。悲しきりゃここでお泣きよ。涙拭くハンカチもあるし、愛が壊した君の心を優しく包む椅子もある。愛をなくした敵なしなどは恋の技術を使えない。だから失礼レストラン、した恋の吹き溜まり。歌を歌えぬこの俺でも話し相手になれるなら、いさしつれんレストラン、君のそばにいてあげる。ずっとねマスター、歌ってやってよ、痛みを癒すラプソディ。悲しきりゃここでお泣きよ。涙拭くハンカチもあるし、愛が壊した君の心を優しく包む椅子もある。みんな帰ったその後で、強がり言ってたこの俺は、一人失恋レストラン、まだ恋したこともない。そうさねマスター、ラストオーダーは失恋までのフルコース。ねマスター、ねマスター、ねマスター、早く。はい、こんばんは。今夜もね、失恋レストランを歌いました。2021年4月の26日月曜日の生存確認です。今夜もね、いつものようにさりげなく生存確認の一環としてこんな風に動画をアップしてます。さて、じゃあワンスモア行きましょうかね。今夜もワンスモア、今夜ね、失礼レストラン、今夜も失礼レストラン。悲しきりゃここでお泣きよ。涙拭くハンカチもあるし、愛が壊した君の心を優しく包む椅子もある。空いた胸の奥に詰め込む飯を食べさせる。そんな失礼レストラン、いろんな人がやってくる。好きな女に裏切られて、笑いを忘れたとお化粧がすがる失礼レストラン。もうどけることもない、今はねマスター作ってやって涙忘れるカクテル。悲しきりゃここでお泣きよ。涙拭くハンカチもあるし、愛が壊した君の心を優しく包む椅子もある。愛をなくした敵なしなどは恋の魔術を使えない。だから失礼レストラン、なくした恋の吹き溜まり。歌を歌えぬこの俺でも話し相手になれるなら、いさ失礼レストラン、君のそばにいてあげる。ずっとねマスター、歌ってやってよ、痛みを癒すラプソディ。悲しきりゃここでお泣きよ。涙拭くハンカチもあるし、愛が壊した君の心を優しく包む椅子もある。みんな帰ったその後で、強がり言ってたこの俺は、一人失恋レストラン、まだ恋したこともない。そうさねマスター、ラストオーダーは失恋までのフルコース。ねマスター、ねマスター、ねえマスター、早く。はい、こんばんはね。今夜もね、失礼レストランを歌いました。あ、上州パンさん、どうもね。うん、これはね、今日これでもうワンスモア歌ったからね。今夜もね、いつものようにさりげなく生存確認の一環としてこんな風に動画アップしてます。じゃあ早速今日のお夜食行こうかな。今日の夕飯かな、早いからね。うん、お腹ペコペコだ。今日は炒め物です。今夜もかな。じゃあ味噌持ってくるね。炒めてくる、ちょっとね。うん、ああ。
今夜はね、鶏肉とね、春雨の炒め物です、今夜は。どうも。あ、黒黒さんどうもね、ケンボーイさんどうもね、アキコさんどうも。今夜はね、鶏肉と春雨と炒め物ね。これ、彩りにね、三つ葉入れた。うん、こんな感じ。春雨が家にあったからさ、ね。母親買ってたんで、ね。うん、うまっ。サメと鶏肉、ね、鶏肉は味付けの安いやつね。と彩りに糸蜜葉。うまい。今日はね、春雨と春雨の炒め物、鶏肉と春雨、鶏肉と春雨ね。どうも。まちびちさんどうもね。しおさんどうも。ちょっと彩りとしてね、今日は三つ葉買ってて、安かったの50円だったんで、糸三つ葉ちょっと切って、一緒に彩りに三つ葉入れて、春雨と鶏肉の炒め物です。じゃあ、これで一杯飲もうかな。あ、こんばんは。ぬゆさんどうもね。宇田川様さんどうもね。じゃあ、鶏肉と春雨の炒め物。鶏肉と春雨よ、今日ね。じゃあ、そうなの、一杯飲もうってくれかな。鶏もとをね、甘辛く煮たやつだ。手羽元が甘辛く煮たやつ。で、一杯飲もう。ハイボールのドライで。今夜もハイボール、ドライで。これはね、ドライでいきましょう。こんな感じでいこうか。はい、どうもね。これこんな感じでドライで。うん。鶏肉ばっか。ん？ごめんなさい、気になってね。うん、ぬいさん、どうもね。まあ、そうじゃん。春雨が家にあったんだよな。母親ずっと風邪たのね。うん。糸水がいいね。シャキシャキして。めっちゃ濃いね。春雨だからさ、ね、これお米みたいなもんだからね、これね。鶏肉。春雨か。初めて料理した春雨。普通熱湯で漬けといて適当に柔らかくなったらザルにあげて炒めた。炊いてるのが好きです、僕。うん、炊いてるもの。あと手羽元をね、甘辛く煮たやつ、これ。みりんと醤油で。しょうがない、こっちにも家あんだからさ、噛んだとね。
そんな感じ、本当はそんな感じ、その通りよね。どうもね、ひねとさん、どうも、こんばんは。今日は春雨と鶏肉の炒め物。いいや。味付けの鶏肉だったからね、だったけど、ちょっと薄かったんで、塩コショウ入れて。どうも、お互い様、どうも。聞いてます？聞いてますよ、どうもね。大牟田からからの、西鉄沿線なんですね、大牟田ってことはね。大牟田西鉄だよね、大牟田はね。もも肉、もも肉の味付けのやつ買ってきて。味付けのやつが2割引きになってたんでね。いいね、黄色い魚もね。生きてるんだ、分かんなかった僕もね。あんまりしない。だったんでね、あいつ。で、塩コショウ加えて。休んだ、あいつけど、たぶん。もともと、ブラジル産の鶏もも肉だから、なおかつ安いんだ、これ。ブラジル産の鶏もも肉のありつけで売ってるやつ。あ、秋田さん、お互いにお疲れ様ね。春雨。三つ葉ね、これ。まぶしいか、ごめんなさいね。このサイズはビッグエで買ってもいいですもん、これ。ビッグエで、このサイズはね。ビッグエは大型のとこだからさ、仕事帰りに買ってこれないんだよな。だからめんどくさいんだよな、あそこ。これライブ配信です。あを取りませんでした。今日歌うわな。あを取りませんで、後でね。今日はドライです、ドライ、ドライ。
ありがとう。ヌさん、ありがとうね。失礼です、なんか。今日はですね、歌った。うん。あれ、一番歌ってるもんな。失礼です、一番歌ってるよ。京都でも歌ったもんな。京都でも歌ったし。ないディズニーランドないでしょ、そのブランド。ないと思うよ、中には。名前は親しか知らないし、細かい本当の、それは分かんない。今のね、あれ。いや、おすすめするほど言ってないからね、ない、僕。おすすめするほど言ってないから。最初言ってないんでね。食べながらな、ごめんなさいね。春雨ね。これ、三つ葉。うん、どうも、ケンさん、どうもね。難しいね、これね。春雨と鶏肉の炒め物でした。あと鶏の手羽元を甘辛く煮たやつ、今日歌ったよ。うん。歌いましたよ。最後も歌うからね。いつか失恋ですら歌った。でもね、うん、さあ、ありがとう。
今度は全 DD タイプだぞ、DD タイプ。今度ナルトだ、DD タイプ使うぞ。ついに DD タイプ。DD タイプワークやるぞ。DD タイプワーク。あ、タオル持ってこうか。DD タイプ。早いから終わった後ちょっと買い物行こうかな。ビッグエンに行って、ハイボールでも買ってこようかな。手羽元を煮たやつね、甘辛い。ごめんなさい、長い目で見てね、マキさん、ごめんなさい。24時間空いてるんだな、24時間空いてる。空いてる店があるんでしょ、ビッグ系っていうので。ビッグ系はやっぱ大阪にはないんだろうな、やっぱ。ビッグ系って。ダイエー系だったやつね、ビッグ系って。ダイエー系ので、ビッグ系っていう店があるんですよ。でも、嫌いじゃないけどね。じゃあこれ1本しとこうね。本当は2本飲みたいけどね、1本で我慢しとこうね。別に好きじゃないけどね、嫌いじゃないけどね、うん。家にあったんだからね、うん。あ、好きな色は黄色です、うん。嫌いじゃないから言いますよ。好きな色は黄色ですよ。いいかな、うん。年取るからね。みんな死ぬから、いつか死ぬんだよ。神田川敏郎も死んだしな。あの人ね、死んだね、今朝ね、衰えたね、ニュースでね。神田川。タオルで拭いてんだからね、タオルで。タオルで拭いて。タオルでいい、どうせ洗って、まだ使えるし。
家にあったやつね、これね。それはまあ、言っててもね、確認の一環なんでね。そして僕は一人でいるのが幸せなんだ。何やかんや、もう本当一人でいることの幸せを知ってしまったからさ、一人で結婚しないと思うよ、結局。一人でいるの本当幸せです。それを知ってしまったからさ、僕は結婚できないです。幸せだ。多分結婚するとそれがもう一人でいる幸せに気づいてなかったかもしれない。食べたんでしょ。お腹ペコペコだったからな。ね、人を仕事で、平日仕事してお腹すくんだ夜はね。昨日は休みだったでしょ？休みだったんでさ。あれ。いや、昨日だとトロカツカレーって食べてきたんだ、昨日。昼ぐらいに。だからそれもあってね、昨日満腹だった昨日はね。休みの日はトロカツカレーって言ったから、まあ、チェーン店で。いや、昨日だにあったからさ、あれ。三菱銀行裏手あたりにさ、トロカツカレーって知んないかな。あれ食べてきたんだ、あれ。誰も結婚、迫られるの、結婚はしないと思う、僕は。結婚する気ねえから。結局考えたらさ、一人がいいもん、僕は。一人が一番いいや、ね。一人がいるの一番幸せ。僕はそういう人間です。一人が幸せだ。それが分かんない人は結婚するのかもしれないな。珍しく切ったあれ。珍しくね。なんだ、僕、まあそうなんだね。てますよ。まあ、友達いないからゲストもいないからね、しょうがないね。じゃあ今日はこの辺で終わろうかな。おやすみなさいね。じゃあ今日はこの辺で終わる。ありがとうね。また明日ね。おやすみなさい。じゃあ最後の歌終わろうか。最後歌うよ。今日最後。じゃあ今日の最後歌います。今夜はこの歌で。鐘を鳴らすのはあなたで見ようか。あなたに会えてよかった。あなたには希望の匂いがする。つまずいて、傷ついて、泣き叫んでも、爽やかな希望の匂いがする。街は今、眠りの中。鐘を鳴らすのはあなた。人は皆、悩みの中。鐘を鳴らすのはあなた。あなたに会えてよかった。愛し合う心が戻ってくる。優しさやいたわりや触れ合うことを信じたい心が戻ってくる。街は今、砂漠の中。鐘を鳴らすのはあなた。人は皆孤独の中。鐘を鳴らすのはあなた。街は今、砂漠の中。鐘を鳴らすのはあ
あなた。人は皆孤独の中。あの鐘を鳴らすのはあなた。じゃあ黄色じゃあ最後もう一回くね。じゃあ終わらせていきましょうか。今言ったあの鐘を鳴らすのはあなたでした。じゃあ、これはね、最初からね、今日配信始める前からね、歌おうと思ってたからさ、あの鐘を鳴らすのはあなた。じゃあ、これから歌うからね、じゃあ。じゃあ、今日、じゃあ最初まず黄色いさくらんぼ行こうか。じゃあ、歌うよ。黄色いさくらんぼ。ごめんなさいね、ゲップね。じゃあ、黄色いさくらんぼ行こうか。行きますよ、黄色さくらんぼ。大丈夫よ。うん。じゃあ、中央さくらんぼいきますね。若い娘は、お色気ありそうで、なさそうで、ありそうで、ほらほら黄色いさくらんぼ、つまんでごらんよワン、しゃぶってごらんよツー、甘くて渋いよスリー、ワン、ツー、スリー、黄色いさくらんぼ、若い娘が、三人揃えば、ぺちゃくちゃ、ぺちゃくちゃ、コロコロ黄色いさくらんぼ。お熱い話に、おしゃれな話に、へえ、おいしい話に、わ、ワン、ツー、スリー、黄色いさくらんぼ。若い娘は、お脈がありそうで、なさそうで、ありそうで、なんだか黄色いさくらんぼ、触っちゃいやいやワン、話しちゃいやいやツー、ふざけてすましてスリー、ワン、ツー、スリー、黄色いさくらんぼ、これスリーキャッツっていう歌手ですね。どうも。黄色さくらんぼ歌ったらどうもありがとう。いいかな、これでね。カラオケ入れるのはちょっといろいろ問題あるからね。歌使えないんですね。いいですかね。さっきコメントがあったからさ、歌ったら黄色さくらんぼ。いいかな、これで。じゃあ今日はこの辺でね。おやすみなさい。また明日ね。おやすみなさい。ではまた。ね、見えてるよ。また明日ね。おやすみなさい。今日は早かったけど、またね。また明日。おやすみ。
じゃあ、俺はね、愛を取り戻していこうか。愛を取り戻せ。ラスト、愛を取り戻せでいきましょう。愛を取り戻せ。You are shook! 愛で空が起きてくる You are shook! 俺の胸に起きてくる熱い心鎖で繋いでも今は無駄だよ邪魔する奴は指先一つでダウンさ You are shook! 愛で鼓動早くなる You are shook!俺の鼓動早くなる。お前求めさまよう心今熱く燃えてる。すべて溶かし無残に飛び散る。はずさ、俺との愛を守るため、お前は旅立ち。明日を見失った。微笑み忘れた顔など見たくはないさ愛を取り戻せ You are shook 愛で闇を切り裂いて You are shook 俺の闇を切り裂いて誰も二人の安らぎ壊すことできはしないさ引き付け合う絆は離れない二度と俺との愛を守るため、お前は旅立ち、明日を見失った。微笑み忘れた顔など見たくはないさ、愛を取り戻せ。はい。では今夜はこの辺でおやすみなさい。